も皆様こんにちは、こんばんは。私スクナというものです。こんにちは、元気かしら。本日もウィキドット様のレベルをご紹介しようの回となっております。了解したわ。それで今回はどのレベルなのかしら。今回ご紹介するのはレベル119アベレージウォーターパークです。ここはどんなレベルなのか早速見ていきましょう。まずはレベル119の基本情報です。レベル119こと、平均的なウォーターパークのサバイバル難易度のクラスは4です。環境は安全で、塩基基は中程度の個体数存在しています。あと今回の情報は、ウィキドット様に掲載されています。気になった方はぜひ本家様の記事も見てみてください。では次の情報です。レベル119は、ザ・バックルームズの120番目のレベルです。レベル119は、レベル58。と同様、廃墟と化したウォーターパークのようなレベルです。無限の滑り台があり、乗ると特殊な効果を発揮するものもあります。どの滑り台も外側は錆びていませんが、なぜか内側は錆びているようです。この原因は不明です。このレベルには、レベル777のカジノに似たユニークな効果があり、いくつかの滑り台は瞬きする間にランダムに消え、時にはすぐに戻ってきます。大怪我をしたり、死んだりしないような高さでない限り、滑り台に乗っている全員が転落死するでしょう。滑り台が互いにぶつかり合い、滑り降りることが全く不可能になることもあります。他の滑り台にグリッチされた滑り台の中で立ち往生すると、そのエリアは水浸しになります。ほとんどの滑り台は薄くて幅がないため、非常に窮屈である可能性が高いです。原因はやはり不明です。しかし、酸素が失われるスピードはずっと遅く、酸素欠乏から死に至るプロセスはずっとずっと遅くなります。このようなことが起こる可能性は極めて低いのですが、レベル119で過ごす時間が長くなればなるほど、その可能性は高まります。次に滑り台の効果一覧ね。このレベルには約982の滑り台バリエーションがあるのだけれど、便宜上最も一般的なものだけを記録したものよ。危険を伴う可能性があるから、文書化されていない場所には入らないこと。まずは青い滑り台。いつでも、ブルーチャンネル、に誘ってくれるわ。次は赤い滑り台。パーティー後は、が蔓延しているわ。この滑り台に入るのは得策ではないわよ。パーティーゴアがはびこる以外には、何の効果もないわ。赤い滑り台には何の効果もないから、パーティーゴアがこの滑り台を選んだんでしょうね。次に黒と白の滑り台。死ぬわ。次に黄色い滑り台。レベル0に移動するわ。これらの滑り台は、そのレベルで最も安全な出口と滑り台と考えられているみたいね。次に真っ黒な滑り台。スマイラーが蔓延しているわ。どうにかしてスマイラーを通り抜けると、スマイリングルームのちょうど真ん中にテレポートされるみたいね。次にオレンジの滑り台。ちょうど 50% の確率で、レベル 2.2 か、ザ・ハイブにテレポートするわ。次にピンクの滑り台。レベル内に約3から4人のパーティーゴアを召喚するわ。ご心配なく、このスライドは全く安全よ。危害は加えないわ。次はグレーの滑り台。スライドの穴の中に複数の接着剤が入っているわ。最後はベージュの滑り台。放浪者を、ジ・エンド・エイザなってくれるわ。次に戦勝基地ね。このレベルには基地の戦勝基地、コミュニティはないわ。最後に出入り口です。まずは入り口です。レベル11に奇妙な名前の水道用品店があります。アロムボトル、です。この店に入ると気を失い、やがて出口がなくなったレベル119で目覚めます。最後に出口です。蒸気のように、様々な滑り台を介して退出することができます。滑り台を使わない別の方法は、約 91.78km 移動してガラスのスライドドアを見つけることです。これで、レベル11、に行けます。というわけでレベル119の紹介でした。安全と危険が両極端なレベルだったわね。珍しくパーティーちゃんがたくさんいたけれど、それ関係の出口はなかったわ。というわけで今回はここまで、リクエストは概要欄、コミュニティの投稿、X の自己紹介欄のリンクからどうぞ。ご視聴ありがとうございました。